感情労働を想像した。結局命名が命令だ。なりくり構わんとかさ。ほら狂った呪いだ。次は誰だ誰だでこんなざまで勝てるわけないよな。僕が僕の心臓を君にあげるから。もう一度溶かしてよこの胸のざわめきをいつか解いてよこの解けない呪いを。もう一度その胸でギュッと抱いてさあさあ国をのよ馳せて回れ。身を焦がして恋して街に響け。止まぬ雨のような明ける夜のようなうるさいファンファーレで街を襲え。夢見心地の時が終わり全部見つけ出して壊したとしても知らない誰かが唇を切って旗を奪ってガスんだろう